皆さんこんばんは、ゆっくり霊夢です。皆さんこんばんは、ゆっくりマリサです。私さ、スマホ見てたんだけど、文春オンラインの記事でさ、財務次官さんがこのままでは財政破綻するって論文書いてるの。財務次官さんがそう言うんだから、確たるデータと理論に基づいた予測でしょ。いやな、タイタニックがどったらこったらとか、犬がなんとかかんたらとか。何よそれ、財務次官と見せかけてどっかの酔っ払いが記事書いたんじゃねえの。氷山に衝突するまでの距離はわからないけど、日本は氷山に向かって突進しているってさ。いい加減なこと言ってんじゃないわよ。それ地球に巨大隕石が落ちるって言ってるのと同じじゃない。まあ巨大隕石は数千年に一度は地球に命中するからな。ひょっとして財務省の財政破綻論にはまともなデータ一つないのかもしれないわ。それで子外の学者総動員して権威で押し込んでるのかもな。日本人は権威に弱いからね。そんな話はいいから本題に行きなさいよ。本題は第二次世界大戦の独ソ戦はなんであんなに凄惨な戦いになったんのかってお話なんだけど。あんまりえぐいのは嫌よ。と入ってもスターリンとヒトラーがやり合ってるんだから、周りはたまらん。迷惑な話だわ。今回資料にしたのは独ソ戦絶滅戦争の参加って本なんだけど。私も読んだけど、それ普通に独ソ戦の経過の本だったわよ。えぐいとかあんまりなかったような。と入ってもソ連人の死者が2700万人で、ドイツ軍の死者が830万人も死んでるんだもんな。日本人が太平洋戦争で死んだのって230万だけどね。スケールが違いすぎるっていうか。1941年6月にバルバロッサ作戦が開始され、独ソ戦が始まるわけだな。うん、それで。もともとヒトラーの我が闘争にドイツの東方ポーランドやロシアにゲルマン人の生存権を拡大していくって構想があって。もともとそこに住んでた人はどうなるのよ。支配民族のゲルマン人様がお住みになられるのだから、列島人種のスラブ系は人口の半分は中央アジアかシベリアに移住させて、残りはポーランドから東のエリアに移民してくる支配民族のゲルマン人の奴隷にするので生かしておいてやるって話ね。そんな得て勝手な。それとボリシェビキとユダヤ人は神聖害毒だから、見つけたら即除去って考えがあって。ボリシェビキって何よ。2割引きとは違うみたいだけど、簡単に言うとソ連共産党のことだ。そんなわけでヒトラーは独ソ戦を世界間戦争だとか絶滅戦争であるとか規定したのだぜ。頭から同じ人間として見ていないわけね。ヒトラーには東方のスラブ民族をそのように扱わないといけない切実な事情があってだな。切実な事情？ヒトラーって何も暴力だけで権力奪取したわけじゃないのぜ。確か大規模な公共投資でドイツを不況から脱出させたんだったわね。それで人気が出て、ドイツ国内の金はいくらでもすればいいのだがな、鉄鉱石など資源は外貨がないと入手できない。少し前までドイツはあんなに不景気なんだから外貨があるわけないわね。それにそれだけ景気をヒートアップさせると、今度は労働力が持たない。本音の部分は労働力と資源の略奪にあったと。なので最近の研究では、ナチスは当初からポーランド、ウクライナ、ソ連領内になだれ込んで収奪する計画だったとあるわ。行き当たりばったりでああいうことしてたんじゃないのね。でもさ、ドイツは戦争が始まるとフランスやオランダ、ベルギーに襲いかかったわね。そこは、強大なフランスとソ連を同時に相手にしても勝ち目はないから、まずフランスを倒してからって算段なのさ。独ソ不可侵条約はあくまでもフェイント。戦争が始まってみると、海軍力の弱いドイツはたちまちイギリスに海上輸送を封鎖されてしまうのだが、そうなると食料はどうなるのよ。ロシアから奪ってくるしかないのさ。え？1941年から1943年にかけてソ連占領地から運び出された食料は874万トン。現地の国防軍兵士が消費した占領地域の穀物が700万トン。それでも足らずに相当小包みといって、東部戦線から引き上げる将兵はできるだけ食料を本国に持ち帰るようにという指令が出されていた。それだけやったら現地のロシア人の食べ物は？通称飢餓計画と言われているこの計画に参加したドイツ食糧農業省の官僚ロベルト・バッケは、
ロシア人の胃袋は長年ボンビーに慣れて伸縮自在だから気にすることはないと述べている。あのね、いくらボンビーでも胃袋は伸縮自在にならないわよ。もちろん労働力や資源も収奪の対象とされ、クズ鉄と鉄鉱石合わせて310万トン、280万人の成人が強制労働者として借り出された。ソ連人のライフはもうゼロよ。1941年のバルバロッサ作戦開始当初、不意をつかれた上にスターリンが高級将校をほとんど粛清していたので、まともに作戦指導できる者がおらずソ連軍は敗退、32万人が捕虜になったのだが、まともな扱いはしそうにないわね。食料も与えず死ぬまでこき使って、死んだらそれはそれで好都合っていう捕虜の扱いだったからさ。なんでサパツキンさんってそんなに残酷なのかしら。まあ、あんたもパツキンなんだけどさ。うるせえパツキン言うな。その上、コミッサール司令というものが出されていて政治将校や共産党員はその場で射殺ね。簡単に言うなよ。それじゃ、ソ連兵ももう降伏なんかしないわよ。どうせ殺されるんだから。570万のソ連人の捕虜は300万人が飢餓や病気で死んでいった。こわ。まあ、降伏したソ連人はドイツ軍にやられなくても、スターリンに粛清されるわけだが、救いがない。ソ連軍の最後尾には特戦隊がいて、逃げたら撃たれるわ、交代した将校は政治将校にチクられるわで。あたし、ソ連とかウクライナとかベラルーシに生まれなくてよかった。民間人もひどい目に遭わされて、ドイツ国防軍に引き続き親衛隊のアインザッツグルッペなる部隊がやってきて。何よそれアインって志村けんみたいなの。通訳移動虐殺部隊。なんだよ、ほんとガチでショッカーじゃないかよ。アインザッツグルッペの標的となるのは学者、弁護士、教師、共産主義者にユダヤ人。は？教師とか学者がなんで狙われるの？愚民化政策だよ、頭のいい奴は反抗してくるからな、スラブ人は無知なノウフだけでいいんだってさ。だからといってそれはないだろう。アインザッツグルッペの犯罪は分かっているだけでも90万人のスラブ系とユダヤ系住民が犠牲になっている。そこまでされたらさ、さすがに現地人も必死で抵抗するわよ。それで前線ではソ連軍が猛烈に抵抗してきた。ドイツ国防軍の電撃戦ってさ、先行の機械化部隊が確か目星いとこだけ占領してあとは後続に任せるんだったわね。すると残ったソ連兵が再結集したり、住民がパルチザンになったりして後方を攪乱するわけさ。それでまた、見せしめに住民虐殺を繰り返して悪循環に落ちていったわけ。そんなんでソ連を占領維持できると思ってたのかしら。ドイツ国防軍もソ連を甘く見すぎたのかもな。1942年1月の段階でモスクワ攻略作戦は失敗し、ソ連軍の反攻は阻止したものの、ソ連を降伏させる力はドイツにはなくなってしまった。スターリングラードなんかはもうソ連を打倒するというより、石油を取りに行く戦いになってたわよね。1943年になると連合軍の物資援助もありソ連の大兵力をドイツ軍では支えられないようになる。なんか、怖いんですけど、スターリンはこの戦争を大祖国戦争と呼び、ドイツの蛮行を宣伝し煽る。ほんと救いがないわね。ソ連軍のドイツ人捕虜に対する扱いも過酷で極寒の中を死ぬまで行軍させたり、ジャガイモの皮しか食料に与えなかったりと。ソ連の捕虜収容所に送られたら 5% しか生存できなかったっていうね。国際法って何それ美味しいの状態。日本軍もシベリアでひどい目に遭わされたもんね。もともとロシアにいたゲルマン系住民は貨車に押し込められシベリアや中央アジアに送られ強制労働。もう目も当てられない。赤軍がポーランド国境を破ってドイツ領に侵攻してくるとソ連兵は略奪と暴行の限りを尽くし、東プロイセンや東欧にいたドイツ系住民は全てを奪われ身ぐるみ一つで徒歩でドイツに追い立てられた。1000万人が難民になって100万人が亡くなったって言われているわね。ソ連もそれを止めるでもなし、むしろ報復は正義だとして煽り立てていた。最後はドイツの首都ベルリンが廃墟になってドイツが東西に分割されて戦争が終わったのよね。ヒトラーとスターリンによって相手の国を滅ぼすべきだというイデオロギーの戦いとなった結果、偏見と憎悪に燃えた国民同士が相手を徹底的に殲滅するまで戦争が終わらない。
通の戦争じゃなくなっていたのね。今回の動画はこれでおしまいだけど、ちょっと参考写真とかはあんまり載せられないわね。ということで皆さんご視聴ありがとうございました。